できる限りのことをしてみるが、保証はしてやれん状況だ。すまん。とんでもありません。お気遣いありがとうございます。お前のことだ。覚悟はしているのだろうが。はい、今の私にできることに力を尽くします。我が弟子の愛すべき長所ではあるが、その性格が大臣たちの不安を煽るのだろうな。あまり無理はするなよ。何かあれば知らせをよこす。はい。スレイ。こんにちは。やっぱ出直すよ。気にするな、もう帰るところだ。あなたを。聖剣祭では世話になったな、同志スレイ。ハイランド王国軍顧問、共同騎士マルトランだ。これからもアリーシャの力になってやってくれ。友人としてで構わないから。はい、もちろん。かっこいい人だな。空気がピシッとした。だろう、私の目標とする方だ。立ち話もなんだね。どうぞ。遺跡を探検していると思っていたよ。うん、そうなんだけど。まずこれを。私のナイフ。そうか、井筒の遺跡で。やっぱりアリーシャのだったか。我が家に伝わるとても大切なものなんだ。もう戻らないと思ってた。ありがとう、スレイ。そろそろ私の用事に移ってもよろしいでしょうか。失礼しました、ライラ様。アリーシャ、今聞こえた。確かにライラ様のお声が。これは驚きですわね、アリーシャさん。お、なるほど、これではまだ難しいと。ライラ、説明しますから、もう一度手をつないでください。ライラが説明してくれるって。もう一回手つないでもらっていい？ああ。こんにちは、アリーシャさん。聞こえますよね。はい、聞こえます、ライラ様。まだ息止めてないのに。スレイさんが私の力により馴染んだのです。以前ほど感覚を遮断しなくても同じことができるくらいに。特に変わった気はしないけど。よかったよ。話のたびにスレイにあんな真似をさせては申し訳ないからね。あれはあれで面白かったけど。うん、では改めてよろしいですか。そうだった、ライラがアリーシャに用があるんだって。私に力を貸していただきたいのですわ。地の主と器を見つけるために。それはどういうものでしょう。まずはこの世界の仕組みからお話ししないといけませんね。古来天族と人は力を合わせて汚れから自分たちの土地を守ってきました。天族と人が協力して。力ある天族は汚れのない清らかなものを器とすると、地の主という存在になります。そして器と共に人々に祀られることで汚れを退ける、加護領域を広げる力を得るのです。本来聖堂とは地の主を祀り、汚れから土地を守るためのものなんですの。ですがこの町の聖堂には地の主も器もなく、正しく祀ろうとする者もいません。それが良くないことが続く原因なんだ。そう、いくら同志が汚れを払っても地の主の加護なしでその地を守り続けることはできません。わかった、ライラが聞きたかったのは地の主の器となる者の心当たりと、それらを揃えた聖堂を
正しく祀ることができるかどうか、この二つですね。はい、どうでしょうか。まず聖堂についてですが、我が国のほとんどの聖職者は天族への感謝の心を失っています。そんな。ですが最近司祭となったブルーノという者がいます。祭りの準備にも尽力してくれた真摯な人物です。その方なら任せられると思います。善は急げだ、聖堂に行って話してくるよ。気が早いな。私たちも善は急げですよ。もう見えなくなっちゃった。行き先は聖堂だろうけど。アリーシャさんはちょっとおてんばさんですわね。ブルーの司祭は所用で町に出かけてしまったそうだ。仕方ないね。じゃあ器の方の心当たりは。汚れなき器になり得るもの。町の北東のガラハド遺跡に清らかな滝があります。代々のハイランド王が戴冠式の前に身を清めてきた聖水なのですが。清らかな水、確かに天族の器となり得るものですが。が、何？遺跡に獣が住み着いたのだ。退治に向かった兵士10名を返り討ちにするような奴が。氷魔かな。おそらく。じゃあ急がないと滝の水も汚れてしまうかもしれない。他にも気になることがあるんだね。今のレディーレイクには汚れが満ちています。きっとその聖水も祭る前に影響を受けてしまいますが。水は汚れの影響を受けやすい性質なんですの。そうなのか。何かいい方法は。もちろん方法はありますが、それには水の天族の協力が必要ですわ。火の属性の私は水と相性が良くないのです。水の天族か。はい、うん、そういえばミクリオ様は一度もお声が聞こえないが。ちょっとね、喧嘩しちゃった。いろいろありまして。とにかくガラハド遺跡へ、氷魔なら倒さないと。そうですね、まずはできることから始めましょう。スレイ、私も連れて行ってほしい。氷魔と戦うのは無理だよ、アリーシャには。だがスレイさん、主神が陪神を治めるように同志も重視を持つことができるのです。アリーシャさんが重視となればスレイさんの領域内でなら氷魔と戦えるでしょう。重視。ただしこの聖堂は、いや、ハイランドの聖堂は、私が生まれた頃からずっとこんな様子だった。私は、汚れたハイランドしか知らなかったんだ。お願いだ、スレイ。私を、君の重視にしてほしい。私は見てみたいんだ。汚れのない故郷を。それがアリーシャの夢なんだな。わかったよ、アリーシャ。で、どうすれば。私の詠唱の後にアリーシャさんに古代語のマナを与えてあげてください。アリーシャに名前をか。我が宿りし聖なる枝に新たなる命ずる。花は実に、実は種に、巡りし祝宴をここにことほがん。今同志の意になる命を与え、便利の証とせん。覚えよ、重視たる何時のマナは。マオクスアメッカ。改めてよろしく、スレイ。こちらこそ。
アリーシャ。普通の人間には見えない怪物、氷河が世界中にあふれている。これが最悪の時代の正体。はい、心の荒廃や異常気象も全て氷河が原因なのです。最下の剣種ってやつが汚れと氷河を生み出してるんだって。そいつを沈めるのは同志の役目なんだ。重視の役目でもあるわけだね。スレイさんにも伝えましたが、まずはご自分の答えを見つけ出してください。世界を、人を、汚れをどうすべきなのか。使命に縛られず、アリーシャさんの素直な心に従って見極めてほしいのです。しかし、我を出していいのでしょうか。私は重視なのに。重視は配下ではなく同志を助けるものです。遠慮なんていりませんわ。うん、よろしく頼むよ。わかりました。そういうことなら、思うところはビシッと言わせてもらいます。頼もしいですわ。俺も言うけど、今かすったよ、アリーシャ。すまない、気合が入りすぎた。アリーシャ、すまない、大丈夫だ。弓か、儀式用っぽいね。神器ですよ、この弓。神器と、そうだ、この弓が神器ってどういうもの？神器は同志と天族が行うカムイの姿を決定づける、いわばカムイの型ですわ。カムイの型？そっか、ライラの聖剣。そう、レディレイクの聖剣も神器です。それでライラのカムイは剣なのか。ねえ、ライラの聖剣を使えば他の天族ともカムイできるのかな？それは場合によりますわ。まず以前言った通り、同志であるスレイさんの主神である私の陪神になってもらう必要があります。陪神とは何なのでしょう？わかりやすく言えば、私の力の影響下に入ってスレイさんに協力していただくということですわ。もう一つ、神器の属性の問題があります。私が火であるように、自然を操る天族も一人一人扱える属性が違うのです。神器にも属性があるのなら、天族の属性に合った神器でなければカムイはできない。その通りですわ。この弓は水の神器のようですね。そしてミクリオさんは水の。さあ行こう。スレイさんはミクリオさんを陪神にしたくないんです。なぜだ、私を重視にしたのと同じことだろ。アリーシャは必要としてただろ、自分の夢のために同志の力を。
けど、ミクリオは。アリーシャ、おいしょ。どこ上だ。姿さえ見えればダメ。こいつは毒を。アリーシャ下がってて。ライラ、はい。フォエスメイマー一点突破保有です。冷静があるようでない。ハグはエンデこいつらカムイの攻撃を。非耐性を持つ強魔のようです。私の力では。スヘイけどやるしかない。やるものだ。まだこんなに。くそ。ミクリオ、タイミング良すぎだろう。ライラ、陪審契約を。よろしいのですか。おい、ミクリオ。確かに僕は手堅いくせに意地っ張りだ。認めるよ。陪審になることだって意地を張ったさ。けどスレイは、肝心なことを分かっていない。分かってるよ。だからお前を巻き込みたくないんだ。うぬぼれるなよ。思ってるのか、自分だけの夢だって。スレイ、ミクリオ様に答えて。アリーシャさん、声が。俺たちの夢だ。さあ、ライラ。わかりましたわ。静筆なる流れに連なり生まれし者よ。ミクリオ、ライラ。今、唇をかわし、我が高校たるたけび、正常へ至る輝きの一助となろう。何時、承諾の意志あらば、その名を告げ。無のは省略。省略？カムイ、行けます。ミクリオさん、スレイさんにまだ。そんなのとっくに、知ってるって。もう。行くぞ、ミクリオ。さっさと終わらせよう。総力戦になるか。早急に投げろ。狙い撃つ。奥義まずい。奥義で攻めよう。これが俺たちのカムイ。スレイ、狙いは僕が。タイミングは任せろ。負けつけんの。すごいよスレイ、ミクリオ様。あら、解除できたんですの。そういえば、なんか自然に。どうして急に。いいじゃないか、理由なんて。とにかくカムイを自由に操れるようになったってことだろ。ようやく一人前ってわけだね。うせえ。なるほど、解除できなかった理由はそういうことでしたのね。ミクリオ、ありが…礼なんかいらない。僕の夢のためにやったんだからな。わかってるって。なんだか羨ましいですね。アリーシャさん、あなた…はい、お声だけでなく姿も見えるように。アリーシャ、天族が見えるようになったの？きっとスレイの力が強くなったからだな。少しは勝ち目が出てきたかな、最下の剣手ってやつに。スレイ、ライラ様、ミクリオ様、助けていただいて感謝いたします。いや、なんでもないよ。この手だ。いらないんじゃなかったっけ、お礼。
心配なさそうですね。さあ、滝はこの先です。清らかさは十分です。ミクリオさん、この水を凍らせることはできますか？ああ、多分。では、凍らせて聖堂に持ち込みましょう。氷は、汚れに染まりにくい性質があるんです。わかった、やってみる。ありがとうございます。これくらいあれば。これが溶けてしまう前に、残りの問題も解決しないとですね。な、ライラ、今のって大地の記憶ですわ。やっと反応しましたね。つまり実際にあったこと見たか。ミクリオ、天意見聞録を書いてた。ああ、さっきの人が作者なんだ。大地の記憶は他にもあります。手に入れれば過去に関する知識を得られるはずですわ。なんか興奮してきた。やっと一つ終わったんだ。そんなに気負うと体が持たないぞ。ああ。って、おい！シェイさん！すごい熱。ミクリオさんと契約した反動ですね。宿に戻って休めば良くなりますわ。僕がおぶってくよ。スレイを冷やす用の氷も作らないとね。熱下がったみたいです。たった一日で順応するなんて、私の時は3日もかかったのに。才能あるんだな、同志として。ミクリオさん。そうそう、手紙助かったよ、ライラ。おかげでみんなを追いかけられた。趣味なんですの、お手紙書くのが。目が覚めたか、スレイ。そっか、また倒れちゃったんだ、ミクリオが。おかげで腰が痛い。スレイが浮いているように見えてね。宿には手品師だと説明しておいたよ。騙すのは苦手なんだけど。無理をしないでください。まだ寝ていた方が。俺なら平気。凍らせた水が溶ける前に地の主と聖堂を祀る人を探さないと。ですけど。同志は言っても聞かない。それをフォローするのが仕事だろ。主審と陪審と重視の。これでよしっと。さあ、溶ける前に召し上がれ。フルーツフラッペですね。盛り付けがとても綺麗です。さすがは水の天族ですわね。私だとこうはいきません。ですが、ライラ様も作っていらっしゃいましたよね。はい、焼き菓子は得意なのですが、冷たいものはちょっと。なるほど、ライラ様は火の天族だから焼き菓子が、ミクリオ様は水の天族だから冷たいものが得意なのですね。天族にも得て増えてはあるんだよな。確かに僕も
焼き菓子の火加減は苦手だ。そうそう、ミクリオは昔からボアの肉を焼くときに火加減を間違えて黒焦げにしてたもんな。そんな昔のことをまだ覚えていたのか。そもそもあれはスレイが自分で火を起こさな。あの、お話しするのはいいのですが、早く食べないと全部溶けてしまうのですが。ああ